まっすぐを打ち上げてセカンドが下がっていきます。池田が掴んでこれで3アウトということになりました。ランナー1人出ましたが得点ありません。あー、ただ速いボール146できましたが三振です。まあ、西野はちょっとここちょっと外目に構えます。そしてその外にボールが行きました。三振でランナー2人残塁、ノーアウトランナー2塁1塁というところを打ってます。ランナースタート、あーと倒れてしまった長谷川、1、2塁間に挟まれた、そのままタッチでアウトです。最初はレフト前ヒットありません。打球が上がらない、ちょっとできてないと思うんですよね。フルスイングしました。さあとゴロになりました。スリーアウトでこのランナーも単に終わっています。あ、ただ低めのボール、スイングを取りました。三振です。今はセカンドアウト、ただ外いっぱいのまっすぐ146、三振でワンアウトになりました。まっすぐはセカンドゴロになりました。スリーアウトで三塁、キャースやバットはスイングを取りました。まっすぐ146、若林三振でスリーアウト、初めて三者凡退ということです。これ